顔よりも大きな茶碗で抹茶を回し飲みして新春の一服を味わう恒例の大茶盛りが今日奈良市の西大寺で行われました。大茶盛りは西大寺を復興させた鎌倉時代の高僧永尊が正月の法要が無事に終わったことを感謝して近くの神社に茶を献上し、その残りを人々に振る舞ったのが始まりとされています。この茶盛りには同じ味を分かち合い結束を強めるという永尊の精神が込められているといいます。茶碗は直径がおよそ40センチ、重さが5キロ前後にもなり、時には隣の人に茶碗を支えてもらいながら、参加者は和気あいあいと抹茶を味わっていました。また初釜の時だけは写真の撮影が許されていて、参加者が大きな茶碗を手にカメラに収まる姿も見られました。以前からテレビとか写真新聞で見てて来たかったんです。すごい楽しみにして今日来ました。お茶碗が大きくてみんなで助け合って飲むのが面白かったです。